こんにちは先生。こんにちは。こんにちは。お名前を教えてください。私はモハマド・ハンズラフサルです。あれ？私はモハマド・ハンズラフサルです。はい。私はもう一回言ってください。名前は何ですか？私はモハマド・ハンズラフサルです。アフザルマハマド・ハンズラさんですね。はい、わかりました。ありがとうございます。お誕生日を教えてください。12月1日です。12月1日。はい。今何歳ですか20歳です。20歳ですね。日本に行って何の勉強をしたいですか？もう一度お願いします。日本に来て何の勉強をしたいですか？何を勉強したいですか？もう一度お願いします先生。日本語の勉強はどうですか？はい。文法と作文と会話、ひらがなとカタカナと漢字と勉強しました。勉強しました。はい先生。漢字を勉強しました。はい先生。おお。はい、この漢字は先生。先生。はい。先生の友達。学生。はい。学生です。はい。じゃあこれを読んでください。も。はい。これはお。はい。これはいい。はい。はい。これを読んでください。金と金魚金魚金魚ですね。はい。これは洋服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 はい。これは地球地球です。はい。これは牛。はい。じゃあちょっと自己紹介をしてもらえますか？はい。お願いします。はじめまして。私はモハマド・ハンズラフサルです。私はパキスタン人です。マンディバワルディに住んでいます。年は20歳です。2021年に高校を卒業しました。日本語が好きですから毎日日本語を勉強します。趣味は音楽と映画を見ることです。特にアメリカの映画好きです。休みの日の映画を見ます。それから掃除をします。私の好きな食べ物はビリヤニです。将来の夢は日本で勉強したいです。寝る前にニュースを聞きます。フルマに興味がありますから、ランドクルーザーが大好きです。どうぞよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。とても上手でした。はい。日本に行きたいですか？はい。車の勉強したいですね。はい、先生。どこの会社の車が好きですか？もう一度お願いします。どの会社の車が好きですか？トヨタ。トヨタ。はい、先生。For example、トヨタのどの車が好きですか？クローン。トヨタクローン。クローンですね。はい、先生。好きな色は？もう一度お願いします。What color do you like? 白。Yellow。じ、白。先生は黒い色が好きです。はい。黒い色が好きです。はい、先生。留学のお金は誰が払いますか？父が払います。お父さんの仕事は何ですか？本社の仕事です。本社。本社。はい。
もんじゃの仕事。はい。はい。お金はたくさんありますか？はい、先生。たくさんあります。はい、先生。お金たくさんあったら日本に来なくていいじゃない？はい、先生。日本に友達がいますか？いえ、いません。いません。はい、先生。あなたは結婚していますか？いえ、独身です。結婚しました？いえ、独身です。独身ですね。はい、先生。はい、わかりました。この本は勉強しましたね。はい、先生。日本に来る前、日本に来るまでたくさん勉強してください。はい、先生。たくさん勉強してくださいね。はい、先生。漢字をたくさん覚えてください。はい、先生。はい、じゃあ、はい、面接終わりました。ありがとうございました。先生。はい。質問があります。はい、どうぞ。先生のうちにペットがいますか？先生のうちにベッドがいますか？そうですね。ありません。そうですね。畳です。はいはいはい。さようなら。ありがとうございます。はい。